つむじから放射線状に表面を撫でるように後ろから前につけていきます。根元を立ち上げ、毛先をランダムにしてモヒカンゾーンを作ります。スパイキーエッジはモヒカンラインを手でクロスするだけで幅感と躍動感と立ち上がりが簡単に作れます。スプレーなしでも一日中キープできます。